ざいません。今度の3番線17時14分発普通列車はただいま約10分遅れになっております。変わりまして3番線より上野方面ご利用のお客様にお知らせいたします。今度の3番線の列車はお隣大宮駅まで到着しております。なお本日宇都宮線から参ります上り方面の列車、本日に限りまして上野止まりとなっております。上野より先東京品川横浜方面ご利用のお客様は上野駅でこの2階が必要となります。速度は15両です。この列車の前より5両は鴨原止まりとなります。Your attention please. The local train bound for Ueno will soon arrive on track number 3. For your safety, please stand behind the yellow line. 本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。